자, 기도하고 우리 금요 기도회 함께 기도하고 찬양하는 시간 갖도록 하겠습니다. お祈りして、賛美とお祈りで金曜祈祷会を始めたいと思います。愛する主を感謝します。今週一週間もあなたの守りの中で導いてくださって、この夕方お祈りするためにみんな集めてくださってありがとうございます。共にいてくださってありがとうございます。主よあなたを見上げます。賛美します。お祈りします。したい求めます。主をそのような時間にしてください。あなたにお委ねしてイエス様の名前によってお祈りします。アーメン。먼저 우리 지난 월요일부터 목요일까지 まずは月曜から木曜日まで、교회학교 여름 태플링 캠프를 教会 다녀왔는데 学校の、テピリンキャンプ行ってき 아이들과 ました。 함께 아주 で、 진하게 本当に、濃密な時間を子供たちと 서로 가까워지고 過ごし 그리고 て、하나님 親しく 찬양하는 なっ 그런 て賛美する時間でし 시간이었습니다. た。어, 네, 우리 1차 영상 한번 같이 보고 우리 一度、ち 찬양하겠습니다. ょっと映像を見てから賛美したいと思います。心を 네, 우리 定めて 하나님의 捧げ 영광의 た、 말씀 テピ 드립니다. リンキャンプ、拍手しま 정말 す。 이번에 특별하게 또 강릉 本当に 바다에서 特別にカンルン 우리 の 함께 シーサイド 찬양하고 で、みんな 기도하고 で 하는 お祈りして賛美す 시간이었습니다. る時間で 정말 したけど、 아이들과 교사들 총 子供 한 たち 60여 と、それか 명이 ら先生合わせて60年ぐらい、 참석해서 하나님 열어주신で、강릉 うん、カンルン 선교센터에서 で、その選挙センターで、예배하면서 一緒に礼拝してきました。 너무 즐거웠고 本 그리고 当に楽しかったですし、 하나님의 은혜를 많이 神様の恵 경험하는 시간이 み、 되었습니다. 本当に 그래서 味わう時 이 間でした。 시간에 우리 하나님께 영광을 돌리고 神様に栄光を開始して、 기도하는 이 시간 お祈り 갖도록 する時 하겠습니다. 間。
今日もなったらいいなと思います。まず賛美、主を慕い求める人たち、賛美一緒にしたらいいと思います。I will learn to you 一緒に上がってきて一緒に賛美したらいいと思います。다 올라와 주세요. 우리 박수 치면서 주황망하는 자에게 우리 새 힘을 주시는 우리 하나님을 찬양합니다. 주황망하는 자 새 힘을 얻으리 독수리 올라감같이 온종일 달려도 피곤치 않으리 저 하늘까지 오르리. 한 번 더. 주황망하는 자 주황망하는 자 새 힘을 얻으리 독수리 올라감같이 온종일 달려도 세련치 하늘이 저 하늘까지 오르리. 아멘. I will run to you. I will run with you. 주 앞에 설 때까지 I will run to you. 주 성령 임할 때 주 성령 임할 때 내 영혼 자유해 일하게 영이 임하네. 주 은혜 안에서 뛰놀며 춤추리 외양간 송아지같이. 우리 다시 한번 할 때 이번엔 우리 학생들 한번 내려가고요. 우리 선생님들 한번 올라와 주시면은 우리 같이 하면 좋겠어요. もう一回賛美したいんですけど、先生も今度上がって踊ったらいいと思います。本当に一生懸命やってくださって、日曜日から先発隊で行ってテントで寝ながら準備して、で24時間子供たちと一緒に行ったりして、本当にお疲れ様でしたけど、でその苦労を神様が本当に受けてくださって恵みを注いでくださったと思います。先生のなんか力強いダンスがあるのでみんなに見たいなと思いました。하늘이 저 하늘까지 오르리. 주 성령 임할 때 주 성령 임할 때 내 영혼 자유해 일하게 영이 임하네. 주 은혜 안에서 뛰놀며 춤추리 외양간 송아지같이. 다같이 I will run to you. I will run with you. 주 앞에 설 때까지 run to you. 한 번 더. I will run to you. I will run to you. I will run with you. 주 앞에 설 때까지 I will run with you. 우리
예수 나의 첫사랑, 예수 나의 첫사랑 되시네. 내 첫사랑 지존자 되신 그리스도 예수를 찬양하리. 보좌 앞에 나의 삶이 향기로운 제사로 주께 드려지길 원하네. 보좌 앞에 나의 삶이 향기로운 제사로 주께 드려지길 원하네. 오직 주만 바라보며 나의 삶을 드리네. 다른 길은 찾지 않으리. 나의 온전한 열정과 나의 찬양 되시네. 주의 길을 따라가리라. 예수 나의 첫사랑, 예수 나의 첫사랑 되시네. 내 첫사랑 지존자 되신 그리스도 예수를 찬양하리. 보좌 앞에 나의 삶이 향기로운 제사로 주께 드려지길 원하네. 보좌 앞에 나의 삶이 향기로운 제사로 주께 드려지길 원하네. 오직 주만 바라보며 나의 삶을 드리네. 다른 길은 찾지 않으리. 나의 온전한 열정과 나의 찬양 되시네. 주의 길을 따라가리. 마지막으로 오직 주만 바라보며 나의 삶을 드리네. 다른 길은 찾지 않으리. 아멘. 나의 온전한 열정과 나의 찬양 되시네. 주의 길을 따라가리라. 아멘. 감사합니다. 진짜 우리가 그렇게 고백했거든요. 우리 私たち本当にそういうふうに告白しました。子供たちだけじゃなくて大人も、私たちみんな心を定めたダニエルみたいになろうっていう、そういう告白をしました。キャンプが始まりになって、この週間を続けて、神様のもとに本当に走っていく私たち、子供も大人もみんなになりたいと思います。もう一個、実はダンスしたいんですけど、恵みの中でいて、その信仰、恵みを守って続けていきたいと思ってます。毎日サタンに攻撃を受けますけども、でもそのサタンがくれる考えという攻撃は全部十字架につけて、イエス様だけに集中する私たちになれますように。예수님 따라가면 신나고 참 즐거워. 때론 상처받은 마음 어려움 있지만 우리의 강한 믿음 흔들리지 않아요. 믿음대로 된다 하신 말씀 믿기 때문이죠. 날마다 사단이 주는 생각 십자가에 못 박으며 나의 능력 대신 예수님을 기억하죠. 믿음으로 구하는 모든 것 응답하시는 예수님 그 앞에 무릎으로 나가는 우리 믿음의 세대. 예수님 따라가면 신나고 참 즐거워. 때론 상처받은 마음
어려움 있지만 우리의 강한 믿음 흔들리지 않아요. 믿음대로 된다 하신 말씀 믿기 때문이죠. 날마다 사단이 던지는 생각 십자가에 못 박으며 나의 능력 대신 예수님을 기억하죠. 믿음으로 구하는 모든 것 응답하시는 예수님 그 앞에 무릎으로 나가는 우리 믿음의 세대 날마다 사단이 던지는 생각 십자가에 못 박으며 나의 능력 대신 예수님을 기억하죠. 구하는 모든 것 다시는 무릎으로 나가는 우리 승리 새 세대. 아멘. 우리 감사합니다. 우리 캠프 기간 동안 함께 하신 우리 하나님께 キャンプの間 감사드립니다. もずっと一緒にいてくださった神様を思って感謝します。子供たちと一緒に過ごしながら、昨日、解散しましたけども、ソウルの街から来てた子供たちも、本当にずっと別れを惜しんで、手振りながら、また会いましょうと言って、でもお互いにそういうふうに、本当に、感動しながら、やってましたけど、私たち一人とも自分ではダメなんですけど、信仰の友達関係を作れたっていうことは本当に感謝でした。それから私たち、世の中の誘惑に対してやっぱり戦う賛美、歌詞を告白したいと思います。ダニエル書で黙想しましたけども、ネブカデネザルの前で、バビロンの中で、そういう強大な相手の話をしながら、ネブカデネザルは何を意味してたか覚えてますか？子供たち。空中の権威、サタンでしたね。空中の権威を握るサタンが治めているこの世の中にあって、ダニエルは神様の名を握って、神様の栄光を表す人生を送っていました。で、それはダニエルだけの話じゃなくて、今私たち一人一人がそういうふうに生きられるように呼ばれているんだと。で、私たちのアイデンティティが、神様の民としてのアイデンティティがこのように神様に呼んでくださったものとして、呼ばれたものとしての、心を持ちながら、3泊4日の間、子供たちとみんなでお祈りしました。だからこのバビロンの王妃がダニエルに向かって言いました。ベルツァサルのという神がとか言いましたね。はっきりとしてました。現地の名前に変えられましたね。バビロン式の違法の名前に変わりましたけども、でも、私の名前はベルツァサルです。だけど、ベルツァサルと呼びますけども、でも私たちはそう呼んでるけど、あの子はダニエルだ。ダニエル。私の裁判官である神様というダニエルという名前、ベルタサルという名前はバビロンの死に私たちの偶像が守ってくださいみたいな名前を呼ぶときに、その偶像に対する違法の神に対する名前が入り込んでるわけです。でも、その王妃が見て、あの人はバビロンの地にはいるけど、バビロンの神じゃなくて神様の民だ、ダニエルだというわけです。だから私たちがはっきりしてなくても、その王妃だけははっきり分かってるんです。だからベルサタルに対して王様に、心配しないでください。私たちに、清い神様の影響のあるダニエルがいる。だから世の中の人たちは、求めてるわけです。知ってるわけです。そういう神様を求める、そういう光としての生き方がダニエルみたいにできるといいと思います。もちろん私たちはこの空中の権威を持つ人たちが治めている世の中は本当に大きく見えますけど、その前で何もできない、妥協していかなきゃ生きていけない、そういうふうに思えますけども、でも私たちが目を開かれれば、神様が目を開いてくだされば、イエス様が
오늘 그 금신상 커다란 その 금신상에 大きな、 골이 날아오니까 그 큰 신상이 偶像が、銅像が倒れる。 바람의 겨와 같이 완전히 本当に、そういう完全に、이 역사의 또 끝을 消えてしまうように、ダニエルはそういう歴史の終わりを見ていましたから、王の前でも、異国の王の前でも自分の信仰を決して捨てませんでしたね。 함께 결단했습니다. 子供たちと一緒に私たち決断しました。ダニエルみたいに私も神様の前でこの世の中に妥協しない生き方、心を定めたダニエルみたいになりたいです。なります。そういう告白を私たちも大人も一緒にして賛美したいと思います。세상의 유혹 시험이 내게 몰려올 때에 나의 힘으론 그것들 모두 이길 수 없네. 거대한 폭풍 가운데 위축된 나의 영혼 어찌할 바를 몰라 헤매이고 있을 때 다시 한번 세상의 유혹 시험이 내게 몰려올 때에 나의 힘으론 그것들 모두 이길 수 없네. 거대한 폭풍 가운데 위축된 나의 영혼 어찌할 바를 몰라 헤매이고 있을 때 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 나에게 속한 것 아니니 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 하나님께 속한 것이니 거짓과 속임수로 가득 찬 세상에서 어디로 갈지 몰라 머뭇거리고 있네. 공중의 권세 잡은 자 지금도 우리들을 실패와 절망으로 넘어뜨리려 하네. 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 나에게 속한 것 아니니 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 하나님께 속한 것이니 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 나에게 속하지 않았습니다. 이미 십자가에서 승리하신 그 예수님을 붙듭니다. 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 하나님께 속한 것이니 주위를 둘러보면 아무도 없는 듯 믿음의 눈을 들면 보이는 분 계시네. 지금도 내 안에서 역사하고 계시는 사망과 어둠의 권세 물리치시니 우리 한 번 더 고백하겠습니다. 주위를 둘러보면 아무도 없는 듯 믿음의 눈을 들면 보이는 분 계시네. 지금도 내 안에서
역사하고 계시는 사망과 어둠의 권세 물리치신 예수님 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 나에게 속한 것 아니니 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 하나님께 속한 것이니 주를 찬양 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 나에게 속한 것 아니니 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 하나님께 속한 것이니 우리 시간에 먼저 한번 같이 기도하기를 원합니다. 여러분 한 お祈 주간 りしたいと思いま 어떤 す。 생각과 마음을 この一週間、どんな考え、どんな心で、過ごしてここに来ましたか。またこの一年間を振り返ったときに、去年主要会の後から一年間私たちはどういうふうに生きてきましたか。今、主要会の準備してますけども、進行予定を聞きながら、私が今霊的にはどこにいるのか。 저도 이번에 아이들 캠프를 준비하면서 子供たちのキャンプの準備をしながら、私も、御言葉を伝える中で、本当に希望が持ってました。シム先生は、進行予定の中で、 이런 말씀을 하시더라고요. 다니엘은 10대에 ダニエルは10代でカナンの地に入ったというわけです。すごい、本当に希望、私には希望でした、それが。どういうことかというと、子供たちが、本当にダニエルのように、この10代の若い時に神様の前に、結論を握って、私を縛り付けているサタンの勢力、罪の勢力、空中の権威、サタンの前で、世の中は、それしか見えなくて、本当に震えている、そういう奴隷のような生き方ですけども、その10代の時に霊の目が大きく開いて、今も共にいてくださって、十字架で勝利してくださったイエス様が、子供たちの目に見えるならば、その10代で結論が出せる、そういう子供たちになれたら、そういうふうにしてください。これが、私の一つ目のお祈りでした。それから、私自身も、恵みを注いでくださって、エジプトから私を救い上げてくださいましたけども、アラノの中で、通ってカナンに導いてくださる中で、足を引っ張ろうとする私の性格、習慣、考え方、ネブカドネザルがバビロンにいた時に、世の中の価値観とか基準とかで、それから人の言葉とかで寄ってきましたけども、神様の御言葉たった一つに基準を置いてないわけです。だから、私たちがこの御言葉の前でまっすぐに反応すればいいのに、余計な考えにすぐ囚われるわけです。御言葉だけじゃ、でも現実はとか。だから、悔い改めっていうのが本当に必要なわけです。だからそれが、でも私には希望でした。今年の夏、もう一番最初に神様は私に会ってくださったみたいに、本当に十字架にかかってくださったイエス様に出会えた時に、他の何にも必要ないと思いました。イエス様だけがいれば十分だと本当に思いました。お金がなくてもいい。もう、人から笑われてもいいと思いました。本当に。救われた感激が本当に多かったから私の人生全部捧げます。そういうふうに告白しました。でも実際に生きながらまた世の中の考えに、混ざっちゃって、エジプトの考えが入ってきて、神様の御言葉を聞いても、綺麗な心でまっすぐに反応することはできなく、いつの間にかなってました。でも神様は悔い改めの機会をくださって、悔い改めさせてくださいました。
もちろん全部できたじゃないです。でも、悔い改めの中で、悔い改めすればした分だけは、神様は喜びもくださいます。他の何者でもなく、神様あなた一人で十分ですって言えたあの時の喜びが、少しだけだとはいえ思い出されるわけです。回復してきて、だから私も子供たちのメッセージ準備しながら、私がまず神様の前で心を定めます。主よ、あなたが最初に私に会ってくれたあの時の感動をもう一回回復してください。神様、最初の初恋を私に回復してください。あなたはお一人で十分です。他に何もいりません。あなただけが私の全てです。神様は私の全てであられますから、主よ、そのように告白、本当にしたい、そのように告白できるように、してくださいました。でもそこまでいけないんです。その時に分かりました。ああ、この告白さえも私がしてるんじゃなくて、神様がそのように口を開いてくださったんだ。そしたら私たちができるのは、ただ、神様の前で悔い改めをすること以外何にもできないわけです。私、正直言ってこうです。でもそれを受け入れてくださる神様に対する期待が持てました。だから一緒にお祈りしたいと思います。二つなんですけど、子供たちの中にも世の中の価値観とか考えとか全部入ってきちゃって、でも最後の日になっても、それでも4日目になってもまだ神様まで心を捧げられない子供がいて、本当にかわいそうで残念でもったいなくって、でもそしたら隣のこの友達の目が気になって、自分の世の中の文化の中で味わっているなんか楽しさとかで引っ張られてる人を見て本当に残念な気持ちでした。だからそういう子供たちのためにお願いしたいなと思います。みんなそれぞれ自分の家に教会に帰りましたけども、この夏、本当にもっとまっすぐに前に進んで、悔い改めて、本当に心をきれいに磨いてくださって、神様の前でもっとお祈りの中で走って神様のもとに走っていける子供たちに一人一人になれるように、そして私たち一人一人も今回の使用会を通して、神様のあなたにがくださってその最初の初恋を回復してください。私の中に初恋がなかったわけじゃない。神様は私に全部くださったのに、その愛が私だけに対する特別な愛だというふうには思えなかった。でも、今年の使用会の中でエジプトから救い上げてやったことに対する本当にその驚くべき働きを私の中にもう一回働いてくださいますように、お祈りの中で一緒に主の御前に進んでいただきたいと思います。神様、空中の権威を握っているサタンよりも、サタンではなく主を見上げるように、私たちの霊の目が開かれますように、永遠なる神様の御国が私のものになることができますように、一緒に主の名前を呼んでお祈りしたいと思います。하나님 우리 아이들을 위해서 기도합니다. 하나님이 지난 시간 이 3일 동안 하나님 부어주신 은혜 主よ、今 감사합니다. 回出してくださった友達一人一人に恵みをくださってありがとうございます。神様、この子供たちに、主よ、あなたが、その中に子供たちが、心を定めた子供たちがいれば、本当に信仰でまっすぐに歩めるように、神様、あなたが守って祝福してください。そしてその心をますます大きく育ててくださって、主要会の中で、主要会でもまた前進していくように、私たち一人一人にそれぞれ働いてください。神様、まだ世の中が大きく見えて、神様に行けない子供もいます。でも、恵みを外で働いてください。主よ、あなたが働いてください。主よ、私たち一人一人が自分がその告白することによって、神様、私を変えてくださるように、子供たちの一人一人の心も変えてください。もう一回お願いしたいと思います。子供たちに心を定めなさいっていうふうに結論を出しなさいというふうに私もメッセージしましたけど、まず私がそうすることが必要です。私が心を定めて、主を目に見える世の中ではなく、永遠なる主の御国が、実際であると、これが実体であると、私たちが見ることができるのに、それを見えなくさせているサタンの嘘と偽りと、私たちの中に、本当に深くまで働いているこびりついているサタンの攻撃を全部削り取ることができますように、そのような恵みが注がれますように、主要会をしたいものと思います。主要会でしたいものと思って、私たち一人一人に主を霊の目を開いてください。油を注いでください。神様、今まで見えなかった、本当にサタンに引きずられていた、そのように引きずられるしかなかった私たちの無能さを認めます。でも、あなたが力を注いでくださって、恵みを注いでくださって、十字架の力によって、イエス様、あなたの勝利を握ることができる私たちになりますように、そのような主要会になりますように、主よとか祝福してください。主よ、この決断がまず私たちの中にありますように、主よ、もう一度あなたの宮を呼んでお祈りしたいと思います。主よ、
주여 주님 아버지 주님 앞에 먼저 오늘 내가 결단하고 아버지 나아가는 시간 되기를 원하오니 아버지 간섭하시고 일하여 주시옵소서. 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 나에게 속한 것 아니니 주를 찬양 손을 들고 찬양 전쟁은 하나님께 속한 것이니. 우리 이어서 우리 부흥 찬양 같이 하고 싶은데요. 우리 주님은 で、 승리하셨습니다. リバイバルの賛美したいと思います。イエス様は十字架で勝利してくださいました。でも、私たち一人一人は、その勝利が、私の暗闇とか深いところに隠れている罪を解決するためだということを理解できないわけです。安っぽい恵みで終わってしまっているのは本当にたくさんあるんじゃないかと思います。まず私の中にあるエジプトの要素一つ一つを全部神様、照らして見せてください。しつこくこびりついている。そして引っ張っていこうとする。その罪の性質が長いことそうなってたからもうこれでしょうがない。ここまでだみたいに思って、自分から先に諦めてしまう。そういう私たちですけども、神様、イエス様、あなたの十字架のその力、それを本当に信じることができれば、見ることができるならば、このように諦めることは決してないだろうと思います。だから私の中にあるこの暗闇、本当に直視することができますように、まだ結論が出てないからそうじゃないかと思います。まだ自分の努力で何とかなると思ってる。私の中の深い暗闇を見れば、私なんかここから出られるわけがないぐらいしつこい罪だ。十字架以外何も他に何にも頼れるものがない。どうしようもない。と思うはずです。何とかしようと思えていること自体が自分の罪が分かってないわけです。それが罪や死に引きずっているんだということを分からないわけです。私たちの目を開いてくださって、本当に私たちが本当にその心を受けることができますように、本当に主要会の準備、本当にそこにフォーカスを合わせて、本当にこのエジプトから私たちを引き上げてくださったその道からを見ることができますように、イエス様の十字架を、その血潮の力の勝利の力を握り取ることができる私たちでありますように、私たちの中に本当のリバイバルが起こりますように、主よどうか私たちにそのような恵みを注いでください。そういうような心で一緒に賛美をしたいと思います。이 땅의 황무함을 보소서. 이 땅의 황무함을 보소서. 하늘의 하나님 긍휼을 베푸시는 주여, 우리의 죄악 용서하소서. 이 땅 고쳐 주소서. 이제 우리 모두 하나 되어 이 땅에 무너진 기초를 다시 쌓을 때 우리의 우상들을 태우시 성령의 불 임하소서. 부흥의 불길 타오르게 하소서. 진리의 말씀 이 땅 새롭게 하소서. 은혜의 강물 흐르게 하소서.
가득한 새날 주소서. 오 주님 나라 이 땅에 임하소서. 다시 한번 이 땅의 황무함을 이 땅의 황무함을 보소서. 다른 황무함이 아닙니다. 오늘 내 심령 안의 황무함입니다. 私の心の荒れすさんだ状態を神様見てください。神様の名前を口にはしながらも偶像を賛美している。肉の情欲に従っている嘘の、この溢れている罪の性質の心の土地を荒れすさんだ私の心を癒してください。 아버지 무너진 기초를 다시 쌓을 때 우리의 우상들을 태우신 주님 성령의 불 임하소서. 부흥의 불길 타오르게 하소서. 진리의 말씀 이 땅 새롭게 하소서. 은혜의 강물 흐르게 하소서. 성령의 바람 이제 불어와. 오 주의 영광 가득한 새날 주소서. 오 주님 나라 이 땅에 오늘 내 심령 가운데 주님 부흥의 불길 타오르게 하소서. 부흥의 불길 타오르게 하소서. 주님 진리의 말씀 이 땅 새롭게 하소서. 은혜의 강물 흐르게 하소서. 성령의 바람 이제 불어와. 오 주의 영광 가득한 새날 주소서. 오 주님 나라 이 땅에 임하소서. 우리 이 시간에 우리 수양회를 위해서 함께 기도하겠습니다. 主要会のためにお祈りしたいと思います。 애굽의 자리에서 세상의 종로를 타고 まだ世の中の価値観の中でエジプトの中にいる私たちに、そのような人たちでも主要会に参加して救われるチャンスの機会となるように、サタンの勢力、本当にしつこくて強力で力強くて狡猾で、10回の裁きを下れなければ分からなかった、そのような罪の性質です。내 안에 있었습니까? 10個の災いが私たちにあったでしょうか。 하나님의 강권적인 은혜가 아니면 받을 수 없는 거예요. この祝福は神様から一方的な恵みがなければできない。知的に同意して認めるだけで救われたとは決して言えません。一方的な強力な働きによって神様の御子イエス・キリストの十字架の血潮の中をくぐらなければこのことが悟れないわけです。でも私たちは目が開かれなければそのことすらもわからない。だから私たち今回の主要会を通して霊的な住所は正直に見えて、サタンの縛りが断ち切られて、ただイエス様の救いだけが現れる、そういう主要会になりますように。一人も残らずエジプトにいることないように、世の中のことを主張することがないように、はっきり目に見える全員の変化がありますように、一緒に声を出してお祈りしたいと思います。主よー。 아버지 우리의 눈을 열어 주시옵소서. 아버지 내 안에 애굽을 살면서 아버지 그것을 주장하면서
아버지 세상의 것들도 유익하다고 말하면서 아버지여 오늘 이 복음을 흐리고 아버지여 믿음을 흐리고 있는 하나님, 오늘 우리의 주여 이 모습을 주여 불쌍히 여겨 주시옵고 하나님 아버지 이 사단의 결박이 끊어지는 수양이 되게 하여 주시옵소서. 아버지 하나님, 그리하여 이 고난이 구원의 기회가 되게 하시고 아버지 오직 어린 양 예수 그리스도로 결론 나는 수양이 되도록 아버지 간섭하여 주시옵소서. 하나님 말씀으로 하나님 이 사단의 괴계가 아버지 나를 묶고 있는 사단의 괴계가 볼 수 있도록 그 눈을 뜨게 하여 주시고 아버지 하나님 앞에서 결론 내리게 하여 주시옵소서. 주님 그 십자가 보혈의 은혜로 강권적인 은혜로 우리 가운데 역사하여 주시옵소서. 우리 이어서 기도할 때 하나님 오늘 주님의 강권적인 続け 그 てお願い 십자가 します。 보혈의 その一方的な主の十字架の恵みで、救われたにもかかわらず、 광야에서 荒野で 원망과 불평과 不平不満をつぶやい 끊임없이 て、 열등감과 교만을 왔다 갔다 하면서 劣等感と高慢の間で 이루신 그 승리를 누리지 ふらふらしながら、本当のイエス様の勝利を受けることなく、エジプトの気質のまま、 이미 주님은 性格のまま、 죽었다라고 말씀하시는데도 もう御言葉であなたはもう死んだと言ったにもかかわらずまだ死んでない、生きてる、私はできないとか、 속지 않게 하여 そのように騙されることがありませんよう 아버지 に、 이번 수양회가 나의 옛사람은 余計な性格に騙されることがありませんように、 今回の使用会が私の性格や気質は全部イエス様と一緒に十字架につけられて死んだと、結論がはっきりと現れて私の中にはイエス様だけが生きていらっしゃる。イエス様、あなたの中に入ります。イエス様の 그 시간이 되게 하여 주시옵소서. 中に生きる、そのようになる十字架の下にひれ伏す、そういう時間になるように、 주님 내 안에 이 교만과 私の中にこの不謙遜と不平不満、全部、打ち倒してください。私がどんなひどい状況から救われたのか、自分では到底出られなかったところから一方的に力強く救い上げてくださったあなたのその力を、回復してくださいますように。 모든 성도들에게 私たち一人一人に 하나님의 사랑 この神様の愛が、この十字架の血潮の恵みが 흘러넘치게 하여 주셔서 溢れ出るように。 앞에 이제 나는 神様、 예수님으로 もはや私が死んで私の中にイエス・キリストが生きるのです。どこに行ってもイエス様あなただけについていきますという、そのような結論の出た瞬間を主要会で迎えることができますように、どうか導いてください。主よ、主よ、主よ。 하나님 순간순간 들어오는 하나님 이 사단의 거짓말과 교만과 하나님 이 원망과 불평의 말들을 하나님 그냥 필터 없이 받아들임으로 하나님 오늘 내가 아버지 구원 받았음에도 불구하고 이 옛사람이 나를 주장하고 아버지 사단이 나를 속이는데 내버려 두었던 것을 주여 용서하여 주시옵소서. 아버지 이제는 주님 아버지 다시 그 십자가 보혈의 은혜를 붙잡고 아버지여 그 첫사랑을 회복하는 우리 되게 하여 주시옵소서. 아버지 그 사랑에 절절매어서 아버지 이제는 오직 그 주님의 은혜를 따라 아버지 주님 앞에 들어가는 우리 모두 되게 하여 주시옵소서. 그래야 하나님의 나라와 그 뜻이 전부가 되는 아버지 인생 되게 하여 주시옵소서. 아버지 이번 수양회를 위해서 우리 해외교회에서 들어옵니다. 하나님 정말 이번 수양회를 主要 통하여 会で海外教会の人たちも来ます。神様は最初にくださった、それぞれの教会にくださった使命をもう一回確認する、思い出す、そしてもう一回受けることができる主要会になりますように。ソウルの教会が全世界の使命を握った人たちのその土台になると、収穫人を育てる使命をソウルも使命として果たしていくことができますように、香港の教会が地の果てまで福音を伝えるその全小基地となる、その使命を回復することができますように、ハンドン大学教会が、朝露のような、そのような、働き人を生み出す。それから、北京の教会も、生徒の一人一人が一つになって、頭であられるイエス様の前で一つの体を、実現していく、そういう一人一つの教会になりますように、そして準備している牧師先生にも、聖霊様あなたが十分に恵みを注いでくださって、力強く主の御言葉を宣言することができる。一人一人がその御声を、心で感動の中で受けることができますように、そのような主要会になるように一緒にお祈りしてください。主よ、主よ、主よ。 하나님 아버지 우리 교회들의 허락하신 아버지 그 사명과 그 계획을 다시 회복하는 아버지 이번 수양회 되게 하여 주셔서
하나님이 서울교회 주님 있는 이 청년들을 아버지 추수할 일꾼들로 키우는 그 사명을 감당하는 아버지 서울교회 되게 하여 주시옵소서. 아버지 주님이 홍콩교회가 땅끝까지 복음을 전하는 그 사명을 붙잡는 회복하는 시간이 되게 하여 주시고, 우리 한동대교회 하나님 수많은 청년들을 불러 모아 주셨던 것처럼 아버지 오늘 이 젊은 세대에 아버지 이 복음을 전하는 사명을 감당하는 아버지 한동대교회 되게 하여 주시옵소서. 하나님 베이징과 뉴저지와 아버지 모든 성도들이 하나 되어 갈 수 있도록 하나님 허락하여 주시옵소서. 우리 특별히 우리 한동대교회 생각하면 それから、特にハンドン大学の教会のことも思いながら応援したいと思います。そこに集めてくれた、青年たち、もう教会離れてる青年たちもたくさんいますけど、本当に何十人にもなってます。今いる20代の中で、宗教に関心のある若者は20%ぐらいだと言われてますけども、キリスト教徒の、パーセンテージじゃなくて、カトリックも仏教も全部合わせて宗教に関心がある人。で、その宗教自体に興味がない人が80%だと言いますから、無神論者、そういう価値観の中で生きているわけです。だから今、こういう20代の中で、教会なんか行ったことない人がたくさんいると言います。本当に残念だなと思います。それから、そういう影響力の中にいる青年たち、教会の青年たち、どうだろうかなと思います。本当に、教会では御言葉とか、子供の時から使ってきた価値観の中にいるけども、世の中の影響力本当に大きいだろうな。ほとんどの人が、神様なんかどうでもいい、神様に敵対しているそういう中にあって、10代がどうやってそこで立っていられるでしょうか。20代よりもまた減ってるはずです。だからそういう大学生たち、若者たちのためにお祈りしたいと思います。心を定めて主の前に立とうとしたのに、それが本当に難しい戦い。本当にダニエルみたいに目が開いて、見えないと、見せてもらえないと、地の果てまで歴史の主権者であられる神様が見えないと、この戦いには決して勝てない。青年たちの中にも、10年前、昔は、恵みを注いでくださった子供たち、青年たちたくさんいますけど、その恵みがもう一回回復するように、一緒にお祈りしたらいいと思います。私は信じています。神様は恵みを注いでくださった。その個人に対する恵みのみならず、その時の事件は神様が注いでくださった計画、約束、個人に対する計画ではなく、この福音が溢れ出ていく、この時代に対する神様の残念な心と次の時代に対するコーリングの恵みだと信じます。そのような使命を若者たちに回復してください。そしてその心を回復してくださって、この死んでいくこの時代にあって、主の心を握って立ち上がることができます。福音を握って、福音の証人として立っていく、そのような若者たち、青年たちの世代が立ち上がりますように。そしてそれを育てることができるこの教会でありますように。主よ、どうか私たち導いてください。一緒にそのために声を出して、一緒に心を一つに合わせてお祈りしたいと思います。青年部のために、若者たちのために、主の皆を呼んでお祈りしたいと思います。主よ、主よ、主よ。진리의 말씀 이 땅 새롭게 하소서. 은혜의 강물 흐르게 하소서. 성령의 바람 이제 불어와. 오 주의 영광 가득한 새날 주소서. 오 주님 나라 이 땅에 임하소서. 그래서 하나님 정말 우리의 다음 세대와 우리 神 청년들을 様、私たち次の世代の若者たちを新しくしてくださることを信じていますから、主よ、カンルンに行く歩みであっても、それはただ行くだけじゃなくて、最後の時代、
霊を最後の一人まで生かそうとする、その福音の、前哨として使っていただけますように。そのために私たち全人生をかけて主を、そのような人たちが立ち上がりますように、主を導いてください。私たちの教会のみならず、そのような同じ志を持った、若者たちが、そういう人たちが集まる宣教センターとしてください。今回のキャンプの中でも、本当に一緒にいる人の中で、カンルンじゃなくて、外国から来た人たちも本当にいいなとか言って、宣教師先生も言ってて、本当に綺麗なところだな、感動して、私たちがそこにいる私たちのためにお祈りしてくださいました。これから北朝鮮、列邦、それからイスラエルまで、地の果てまで福音を伝えていくその立場に、私たちを使ってください。宣教師先生がここでなんかフォーラムとかやって、いろんなとこから人が来てくださったみたいです。いろんな関連とかにいるいろんな人がなんか参加してくださって、こんなに熱い集会は最近ない、次の若者たちの世代に関心を持つことが本当に少ない教会時代になってしまっている。本当に期待できる、本当に素晴らしい。それから、関連の中央教会のなんか、年寄りの、長老先生が来て、やっぱり同じことを言いながら、小さな教会、今の教会は、本当に小さくて、手術学校の子供たちもいない、そういう小さい教会の子供たちが、こういうところに一緒に参加できたら本当にいいな。聖書学校、昔のように、夏になったら聖書学校が開かれる。そのような、そういう風になったらいいなっていう、僕には神様の声に聞こえました。この教会にくださる、次の世代のためにくださるビジョンですけども、私たちの教会のみならず、この韓国の教会すべてを立て上げる、生かすための働きであると、御心であると。そのために神様は私たち一人一人、私たちに心をくれましたから、ここまで連れてきてくださいましたから、今、韓国を次の世代の教会を立てる、そのような教会として私たちを使ってください。そのために神様、どうかまず私たち、そしてこの教会の青年たちに恵みを注いでください。本当に神様がくださった希望を、期待を回復してください。それから、カンボジアのことのためにもお祈りしたいと思います。カンボジアの宣教師先生を通して、イエス様たった一人以外には何にもいらない。その言葉を本当に私たちに心くださいましたけども、私たちが本当にカンボジアに宣教旅行に行きますけども、それは本当に私たちの心が完全に変えられるように、宣教の旅行だとか、宣教の行事だとか、そうじゃなくて、神様、あなたの心を受けることができる、その宣教旅行の瞬間でありますように、目に見える偶像がまだ立っているカンボジアを見ながらも、神様が私たちに語ってくださる福音がどれだけ大きいものなのか、そしてその中にあって、なお使命を果たすことができない私たちを神様はどれだけ残念な心を痛めてしまっているのか、その前で神様の前に立ち返ることができる私たちの心になるように、この時間を通して子供たちのような、本当に自分勝手な信仰が離れて子供たちのような、熾烈なその宣教の現場の地に立って、その地のためにお祈りもして、そして主を私たちが同じ心を受けて、神様の福音の使命を果たしていく、そういう私たち、ザビ教会の一人一人になるように、カンボジア宣教のためにもお祈りをしたいと思います。主よ、主よ、主よ。하나님 아버지, 주님 아버지, 주님 이번 캄보디아 선교를 통하여서 예수 그리스도의 복음의 능력을 직접 확인하게 하여 주시고 그 캄보디아 영혼들을 향한 주님의 마음을 깊이 깨닫는 시간 되게 하여 주시옵소서. 하나님 이 시간을 통하여서 함께하는 모든 이들이 성령 안에서 깊이 교제하며 주님 오시기를 함께 예비하는 믿음의 동역자들로 세워지는 시간 되게 하여 주시옵소서. 아버지 나만을 위한 이기적인 신앙에서 아버지 어린아이와 같은 태도에서 벗어나서 이제는 이웃을 섬기고 자기를 부인하며 아버지 육체를 복종시키는 아버지 그리하여 정말 이 복음의 사명을 감당하는 우리 모두가 되게 하여 주시옵소서. 주님
이 시간에는 우리 교회 안에 허락한 여러 사역들과 사업들을 教会の 위해서 中にある、働き人とか、정말 우리가 ビジネスとかのためにお祈りしたいと思います。私たちが握っている、福音、私たちが預けられている福音が具体的に働く場所として、その人生の中に働くように、そのような企業体とかもくださってるんですけども、その企業に、神様が私たちに任せてくださっている場所が、福音の通り管となるように、私の中に、まずそれがはっきりと何が福音なのか分かることができますように、具体的にカンルンの地で、カフェを通して、それからハーベスターズを通して、それから、賛美チームを通して、学校を通して、それぞれの一人一人の、教会員の、会社を通して福音が伝わりますように、その道となりますように、器となるように。宣教師先生の本当に熱い心で、献身されている、一生懸命走っている、その人生すべてが本当に祝福された人生だと、宣教師先生たちの献身を通して私たちは見ました。本当にその祝福が私たちに預かることができる収容会を通して、私が誰かということがまず分かって、そして私たちの使命が何かということまではっきり認識して、そしてそこに向かって全力で走っていけることができる私たちになりますように。主が開いてくださっているこの今のビジネス一つ一つ、御国と福音のために使っていただけるように、私たち一人一人に全て主を本当に福音のために、十分に足腰が鍛えられた、働きができますように。その福音の軍隊が本当に、どこにいるか探していくことができますように。できるかできないかとか、そういうフラフラした風じゃなくて、具体的に、やって終わりじゃなくて、またその希望を持って、熱い心を持って、ビジョンに向かって全力でできるように、神様にどのように栄光をお返しすることができるか、その心、本当に私たち期待の心が溢れ出るように、そしてその期待を握ることができる主要会になりますように、最後に一緒にそのためにもお祈りしたいと思います。主よ、主よ、主よ。주님 아버지 하나님 우리 교회 안에 주님 열어주신 이 하나하나 이 사업들을 통해서 아버지 땅끝까지 복음을 전하는 이 사명을 감당하는 아버지 우리 더빙교회 되게 하여 주시옵소서. 하소서 은혜의 강물 흐르게 하소서 성령의 바람 이제 불어와 오 주의 영광 가득한 새날 주소서 여름 가운데 우리 가운데 일하실 우리 하나님을 今 기대합니다. 年の夏、私たちに働いてくださる神様に期待を持ちましょう。本当に御国に対する結論を持って、
一方的に救い出してくださった十字架の恵みを悟ることができる主要会でありますように、慕い求める人に 오늘 내 안에 이 애굽의 恵みを注いでくださると信じます。私たちのエジプトの気質、性格、考え、 사단의 別体と染みついている世の中の価値観 눈이 열려서 が全部霊の目が開いて、まず見ることができますように、主は先に勝利してくださいましたから、このイエス・キリストの皆によって、私たちはこのお方に全てをお預けして、お委ねして、十字架で勝ってくださったイエス様がサタンの頭を砕いてくださる神様の主の前で私たちが勝利できますように。 이제 우리 개인 기도 一緒に、個人の 나의 하나님 후렴부 お祈りをしたいと思いますけども、 찬양하면서 우리 개인 기도 들어가면 좋겠습니다. 賛美をしながら、本当に個人のお祈りしたいと思います。子供たちとも一緒にこの賛美したんですけど、 이 다니엘처럼 本当に 주님의 나라 ダニエルが主体でした。ダニエルの 하늘에 있는 그 神様の国と御心、本当にこれが 주님의 임한 私自身のものにぴったり一致しますように。 거룩히 살아가며 清く生きていくことができますように、恐れずに世の中に向かって信仰で大胆に神様を伝える、宣言する、栄光を宣言する、私として、教会として、神様の民として私たちがこの場所に今呼ばれていると。この神様のコーリングに対して目を開くことができる私たちでありますように。 마음으로 우리 찬양하면서 一緒に 후렴부만 부르면서 우리 개인 기도 リフレインとかをちょっと賛美してからお祈りをしたいと思います。 주님의 나라와 뜻이 우리 가사만 계속 고백하면서 우리 주님 앞에 나아가면 좋겠습니다. 우리 불 꺼주시고 주님 이것이 나의 소원이 되기를 원합니다. 나를 보면 맨날 실패하고 넘어지고 맨날 반복하는 모습이지만 그러나 주님이 그렇게 만드실 줄로 믿습니다. 힘과 두려움 없는 믿음 주신 나의 하나님 완전한 사랑 찬양해 주님의 나라와 뜻이 나의 삶 속에 임하시며 주님 알기를 주만 보기를 소망해 거룩히 살아가 힘과 두려움 없는 믿음 주신 나의 하나님 완전한 사랑 찬양해 우리 주님의 이름을 부르며 오늘 주님 나의 삶을 주님께 내어 드리오니 주님 받아 주시옵소서. 주님의 나라와 주님의 뜻이 내 삶 가운데 이루어지기를 원합니다. 그러나 주님 내 안에는 거룩히 살아갈 힘이 없습니다. 주님 그 십자가 보혈로 아버지 나의 죄된 심령을 씻어주시고 성령으로 부어주사 새롭게 살 힘을 더하여 주시옵소서. 아버지 이번 여름 수양회가 주님 앞에 이 결론이 나는 수양회가 되기를 원하오니 주님 은혜를 베풀어 주시옵소서. 우리 주님 앞에 주님의 이름을 부르며 개인 기도 들어가겠습니다. 주여 나의 하나님 완전한 사랑 찬양해 주님의 나라와 하나님 아버지 우리 한 사람 한 사람 그렇게 불러주실 줄 믿사오니 아버지 주님 우리에게 은혜를 부어 주시옵소서. 아버지 무엇 때문에 주님 오늘 우리가 주저하고 있습니까? 아버지 가운데서 주님 방황하고 있습니까? 우리의 눈을
문을 열어 주시옵소서. 아버지 그 하나님 나라를 붙드는 시간 되게 하여 주시옵소서. 아버지 너희 물어날 수 없사오니 그 십자가 보혈의 은혜로 하나님 이 시간 덮어 주시옵소서. 아버지 주님 앞에 달려나가는 시간이 되도록 아버지 간섭하여 주시고 아버지 역사하여 주시옵소서.